よく今行ったところやから。まだかな。ゆきまだかな。ゆきまだかな。今行ったところやまだかな。ゆきまだかな。今行った二段ベッド。二段ベッド。すごいな。立ち止まり。前かがみになってこちらに乗り出して。ちょっと待って。ダメだしたでしょ。弟はそんなことはしていないと思う。考えてみると、弟はなんか両親にそこを抜け出していたずらをすることに意味があります。あまり深くは考えなかった。その